中央小学校には代々先輩たちから受け継いできた大切にしたい3つの心、三つ葉の心があります。それは挨拶の心、決まりを守る心、働く心です。中央校は元気に挨拶をしたり、学校の決まりを守ったり、掃除や係活動で働いたりと、三つ葉の心を大切にしながら毎日たくさんの友達と楽しく学校生活を送っています。私たち保健委員会は6年生8人、5年生10人で活動しています。全校生が元気で健康な学校生活を送ることができるように、夏は熱中症予防のポスターを作ったり、水分補給を呼びかけたりしています。その他にも校内の衛生チェックや全校生の歯ブラシ点検を行い、毛先が整った歯ブラシで歯磨きをすることが虫歯ゼロにつながることなどを伝えています。また中央小学校では規則正しい生活習慣を目指し、香川県教育委員会のみんなでチャレンジチェックシートを活用して、学期ごとの爽やか習慣で生活習慣をチェックしています。中央っ子の早寝早起き朝ごはん運動の生活習慣をもっと良くするために、今年の学校保健委員会にかな先生とみみかさんをお招きしました。かな先生の生活習慣に関する丸バツクイズや、みみかさんのオリジナルダンスを一緒に踊って規則正しい生活習慣を身につけることの大切さや、体を動かす楽しさなど、たくさんのことを学ぶことができました。かな先生やみみかさんから教えていただいた生活習慣の大切さをこれからも全校生に伝え、元気いっぱいの中央小学校を目指していきたいと思います。